はい、皆さんこんにちは。2月9日水曜日でございます。イメールいただきまして、なんか日本ではですね、あの耳で聞いていらっしゃる方もいらっしゃるので、この音がねたまに響くということで、今後はもうあの控えさせていただきたいと思っております。歌の方も、まあ、軽く歌うということにさせていただきたいと思っております。ということで今日はですね、2月9日でございます。2月9日ということはですね、水曜日なんですね、アメリカの方は。ということで、ですね、こちら今日はですね、私、まあ、皆様からもちょっと知りたいことがあるんですよね。あのルーマーとか、それから噂とかですね、もうよくあって噂を信じちゃいけないよって感じなんですけども、この噂はですね、大谷さんに対して噂とかルーマーがいっぱい出てるんですね、あの女性に関して。それでですね、あの私知りたいのはね、このルーマーは出たんだけど、1人に出て、2人に出て、3人に出て、これどうなってしまうのかね。もういろいろルーマーはもういいんですけどもね。で、あの私が知ってる範囲ではですね、まずはこのルーマーでございます。はい、加納舞子さんですね。これ本当にね、あの背が高いですよね。6フィート1インチでございます。で、大谷さんは6フィート3インチですから、すごいカップルとしては最高ですね、高さ的には。で、大谷さんは27歳で、加納舞子さんは33歳、6歳違いますね。全く私の家内と同じですね。男性はあのあれですけど、落ちるのは女性の方が若くて男性の方が、こっちは反対になりますけどね。それで大丈夫かどうかっていうのは分かんないんですけど、これはあくまでもね噂ということなんですよね。だからそれをね、どうなんだろうね。まあじゃあちょっと行きましょうかね。はい、お願いします。大谷翔平、噂の彼女、加納舞子、唇に米粒のシュールなアップ写真で突然の大喜利、ファンからボケ回答続出もあざといのツッコミ。で、この写真の中では確かに米粒がここにあるんですよね。これはまたね、やっぱりね、考えようによってはすごいねと思って。で、こっちもね、可愛らしい、なんかあのあれで、こっちはあのね、バレーボールやってらっしゃる時のことなんだと思うんですけどもね。じゃあもうどんどん行きましょうかね。はい、どうぞお願いします。エンゼルス大谷翔平選手27との交際が噂されている元バレーボール日本代表の加納舞子33がインスタグラムを更新、写真で一言シャープ突然の大喜利とコメントし、唇の端に米粒をつけてシュールな表情を見せている写真を投稿したと日刊大衆が報じた。いや、しかしね、そうやってね、うまい具合にこうファーッとあの話がね、そっちの方に持っていくというのは偉いですよね。加納が出題した大喜利に、はい、ファンからはつまみ食い失敗の図、あ、これ弱いですけど何か、加納よなご、ファン派と宣言してから米がついて回るお地蔵様のお供えを我慢できずに、頼んだチャーハンじゃなかった、ニキビ潰したやろ、わかる、食べ方汚い男ってないよね、食べといてあれですけど、私朝はパンがいいんですと、さまざまなボケ回答が寄せられているほか、元バレーボール元日本代表の迫田沙織34からはあざといとのツッコミもあった。要するにボケな、なんかこうね、いろんな話が出てるということなんですけどね。どうなんだろうね、その辺は。要するに1月22日の投稿でも、やや険しい表情でスマートフォンを見ているショットをアップするとともに、写真で一言シャープ突然の大喜利と綴っていた加納。コメント欄には、この角度が顔小さく漏れる感じ、電話のかけ方がどうも思い出せない、どの変顔で設定したかわからなくてロック解除できない人などと、ファンからバリエーション豊かな回答が書き込まれていた。まあね、たまにこうやってね、ちょっと出ないとね、
大谷さん今忘れられちゃうか、世の中どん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 前進んでるということなのかね、わかんない、その辺がわかんないんですけど、ということでこちらですけどね、高木美帆さん、大谷さん翔平と関係も噂され、もうあちこちに噂でございます。こちらは27と27、あ、同級生excuse me、 同級生っておっしゃってたんだけど、27歳で彼女は5フィート4インチね、ね、大谷さんは6フィート、まあちょっと1フィートが大きいですよね。でまあ彼女は、まあ、あの北海道出身でフィギュアをやっていらっしゃる方なんですけど、だからどうもね、あのこれをどうやってねつなぐんですかね。例えばね、大谷さんが高木さんと会ってお話しお茶でもしましょうって言った時に、高木美帆さんのマネージャーがですね、大谷さんのマネージャーあるいは相棒の一平さんと話を通じてどっかで会いましょうとかお茶しましょうということなのかね。それとも例えばですね、友達がいらっしゃる、ユーダービッシュのところにね、まあ、いらっしゃった時にちょっとこうやってみんなでお茶しましょうか、日本人同士でっていうことなんだろうけどね。だけどその時にはもう美帆さんもいなければね、彼女もいないですよね。だからどうやってね、こうやってコミュニケーション取るのかなって、それがね知りたいんですよね。これだって噂なんだからね、噂を信じちゃいけないってことないんだけど、どうなんだろうね。ということでこれもちょっとお話があり、はい、どうぞお願いします。あのエンゼルスの大谷翔平とお似合いとの声が飛び交っているんです。というのも18年、メジャー挑戦のために渡米する直前に答えたインタビューで大谷が、平昌五輪で注目する選手は、の質問に、同級生の高木美帆選手は北海道出身。応援しています。お素晴らしい選手のプレーを見るのは楽しいとしたため、美男美女アスリートカップル誕生を期待する声が多く上がったんです。こんな些細なことから盛り上がるところからも、高木の女性としての人気の高さがうかがえますね。前室芸能ライター。でもあれですよね、あの普通に答えても大谷さんが答えればまたあのカップルがいいですねとか、同級生でこれはねアスリートカップルもいいね。私もねこの間この番組させていただいたんですけど、たくさんの方がね書いてた、アスリートアスリートあのカップルだったらいいとかおっしゃってたんですけどね、まあそういうことでね、あのどうなんでしょうね。ということで次はしてはね、このカーナーでございます。大谷翔平がいつかベーブルース氏を本塁打数を超える、ファン期待も米メディアは、まあこうやって書いてあるんですけれども、でもねすごいんだね、このベーブ・ルースは。ベルさんはね714本も打ってるんですよね。でこちらはジャパニーズ・ベーブ・ルースってこう彼を言ってるんですけど、これもちょっと聞いてみましょうかね。はい、どうぞ。大谷翔平、いつかベーブ・ルース氏の本塁打数を超える、ファン期待も米メディアは否定的、彼の道のりは長い、うん、確かに長いよね、簡単にできるわけじゃない。でね、私がねあのちょっと調べてみたんですけれども、あのねアメリカにいらした時は2018年、それでこの辺から行くと、あのまあ資料ではですね15本18本7本16、だからこれでいくと132本なんですね。で日本時代には10本6本22本8本で94本というかなってるんですけど、違うのかな、なんか一つ違ってるんですね。で日本のものは数えないのかな、その辺もちょっとねおかしいかなと思ってるんですけども、まあちょっとねあのこういう感じで話は出て、ちょっと記事はこういう記事にしてるんですね。 A メディアエッセンシャルスポーツがロサンゼルスエンゼルスの大谷翔平投手について言及し、野球の神様と称されるベーブ・ルース氏との成績を比較した。大谷は昨季投手として先発23試合の出場で130回3分の1を投げ、9勝2敗防御率 3.18、 156奪三振をマーク。打者としては本塁打ランキング3位の46本塁打、
日本人選手として2007年の松井秀喜氏、ニューヨークヤンキース以来となるシーズン100打点をマークした。うん。ということですね。続きましてこちらどうぞ。リアル二刀流の実力を披露したことから、たびたびルース氏と比較されている。うん。当メディアは今、エンゼルスのスター選手、大谷翔平は、おそらくメジャーリーグで最も大きな顔である。うん、プレーの実力もさることながら、ファンの間での大谷の熱狂ぶりは計り知れない。若くして MLB で活躍する彼の姿を、ファンはしばしば伝説の選手、ベーブ・ルースと比較する。大谷はいつかベーブ・ルースのホームラン記録を破るだろうと予想する人も多いと評価。しかし、一方で、たとえエンゼルスのスターがそう望んだとしても、彼の道のりは長いと伝えている。長いというのは、こちらからいきますね。すごいたくさんホームラン打ってるからね。その理由は、はい、ルース氏の圧倒的なホームラン数だ。ルース氏は現役の22年間でキャリア通算714本のホームランを放っている。現在27歳の大谷がこれまでに稼いだホームラン数は93本だ。その差は622本であり、同じ数に到達するには大谷は残りのキャリアで膨大な数の本塁打を放つ必要がある。ね。ジャパニーズベーブルースってこれは打つ方で、先ほどあの見せたのはこれはピッチングする方ですけども、で今見ていただいたのいただいてましたけどもね、大谷さんは93本って言ってるんです。93本。でもこの計算でいくとね、94本なんですね。そして日本のものはこれ入っていない。まあいずれにしてもですね、またまたあの活躍してくれれば、どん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 またあの今年もね増えていくと思い、またどっかでこうアジャストメントすると思うんですけども、まあ僕の方はこうやってあの資料をですね、った時に書いてみましたね。こうやってだから94本なんですけど、90、まあだから1本ぐらいかあれでもなんですけども、とりあえず大谷さんは、まあ本当に道より長いですよね。簡単ではないっていうことでございます。はい、ということで今度はですね、おしゃべりな夜、木原美智子さんとピーターさんが司会しておりますけど、私がですね途中で出てきたり頭に出てきたりとか、まあそういうコーナーがあるんですけど、これも結構長いコーナーでございまして、古いコーナーでございますけど、ちょっと聞いてみてください。どうぞお願いします。おしゃべりな夜、初めてだーってかっこいいこと言ってましたね。彼がね、いろいろ持ってますからね。私の趣味は、リサーチ。
リサーチ、いろんな悪いことを調べて、No. 現地のこと何でも調べて、データを作ることも私のビジネスです。だからまあ、更新所みたいなもんですね。更新所。よろしくお願いします。はい、どうも。ありがとうね。Thank you。この方ですね。はい。何持ってきたの ？OK。I have a data. Library。あ、わかった。Send me it。そうなんです。あのね、今何だかの言ってますけども、実際のね、この人は何だか。30秒間で時間を寝て、自分でしてもらいたいんですが、これではさせない。これで名前書いてあるんですね。ね、アレッサンダーというですね、名前が書いてございます。これをですね、切りまして、ね、なおかつ見てもらいます。1枚だけ。この引かれた方、この爆弾を持って、30秒間以内にする。だから直美ちゃんあのカードに言ったら、自分で持って。OK。がっかり。さあ、誰が来た ？OK。Here we go。初めてのことですからね。これはいい。これはね。もうこれ文句なし。君はここ座って。Oh my god。Oh my god。一応ね、アリサがちゃんとあのストップウォッチを計らしてる。OK。横だね。横だね。あ、でも怖いじゃないですか。いいですか。30秒ね。ちょっと行くか。本当に大きいの。もういい。もういい。よし。はい、ということでございましてね、こういうコーナー新しく始まって私は何回か出ております。また来週ということでございます。はい、ということでコーナーができくと今日のおさらいでございます。おさらいはこちらですね。もうとにかく4日間、 4 days しか残ってないんですけれども、いやー、全然情報がない。今週末に少し前に進むかどうかというのを期待しておりますけれどもね。はい、ということで、このルーマーとか、この何と言いますかね、噂、その噂がですね、どこまでの本当なのかどうなのか全然分かりませんので、皆さんの意見もぜひ聞かせていただきたいと思っております。噂のね、情報ぜひお願いします。日本の方はもっと知ってると思いますね。私はアーバイン市のカリフォルニアにまだいるんで、よろしくお願いいたします。ということで、こちらはですね、加納舞子さんですね。そしてこちらはですね、高木美穂さんだから、どっちがどっちなのか全然わかりませんが、一応噂ということでございます。そしてこちら、大谷翔平がいつかベーブ・ルースの本塁打をですね、超えるだろうと、というね、ファンからの期待、アメリカの方も全部期待しておりますけどね。714本、大変でございますけど、頑張ってほしいものでございます。ということでございまして、こんな感じで、じゃあ最後はですね、また今日は歌で終わらせていただきたいと思っております。はい、ということで今日は軽くいきたいと思っております。これですね。はあ、日本人なら忘れちゃ困る、翔平大谷、彼が世界の二刀流だぜ。大谷翔平の噂の彼女、加納舞子か、それとも高木美穂か、どちらなんでしょうか。ということでございましてね、どちらなんでしょうね。
小谷さんの噂の彼女は、加納舞子さんか、それとも高木美帆か、どちらになるのか、どちらにもならないのか、皆様の意見もぜひ聞いて、聞かせていただきたいと思っております。そして、私の、チャンネル登録も忘れずにお願いします。ということで、今日は、はい、音は出さないようにするということで、See you later, alligator. See you later, alligator. それでは皆様、また後ほどお目にかかります。ありがとうございました。